はい、津軽三味線を担当してます蜷川紅です。マイブームは、筋トレとお風呂上がりのストレッチです。座右の銘は、頭で考えるな、心で感じろ。はい、紹介したい日本文化は日本のアニメをぜひ見てください。ありがとうございます。ベース担当の朝です。マイブームはですね、ずっとなんです、ここ最近もずっとなんですけど、あのネットで映画レンタルできるんですよ。だからそれでレンタルして映画見るのがマイブームですね。座右の銘はですね、座右の銘は、生まれ変わるなら生きているうちにという言葉がすごい好きです。で、ですね、紹介したい日本文化はですね、ボーカロイドですかね。ボーカロイドをすごく好きなのでボーカロイドです。はい、町屋です。ギターと、コーラスも担当しております。マイブームはですね、トランペットですね。楽器の練習をずっとしてます、最近は。座右の銘は、勝者は絶対に諦めないし、諦めるものは、絶対に勝てないという言葉が、座右の銘ですね。紹介したい日本文化、昨日聞いたんですけど、いただきますって結構日本独特の文化らしく、食事の前にいただきます。これ紹介したいですね。神永大輔です。尺八です。マイブームはですね、昨日からのマイブームなんですけれども、紹興酒が非常に美味しいなということを知りまして、特に昨日ですね、15年ものというのをいただいたんですが、もうアミノ酸たっぷりで本当に素晴らしいと思います。はい、座右の銘なんですけれども、僕の尊敬する、漫画家の鳥山明先生が、楽という一文字を書いていて、これすごくいいなと思いましたので僕も楽とさせていただきます。紹介したい日本の文化なんですけども、僕テレビゲーム、ビデオゲームすごく好きで、その中でもその音楽、すごくいい音楽がたくさんあります。ゲーム音楽ぜひご紹介したいと思います。ありがとうございます。ボーカルの鈴花優子です。マイブームですが、もうね、さっきわさびくんにも言われたんですけど、去年の11月からうさぎちゃんを飼ってまして、梅ちゃんという名前なんですが、ホーランドロップのこの子が本当に可愛くて、女の子なんですけれども、この子と戯れたり動画を撮ったり写真を撮ったり、してる時間がとても幸せです。そして座右の銘ですが、いつもどんな時も笑顔を忘れずにと思って生きてます。はい、それから紹介したい日本文化、私はもう幼い時からずっとディズニーがとにかく大好きで、東京ディズニーランド、東京ディズニーシーへぜひ一度来てみてください。以上です。ドラム担当のわさびです。マイブームは、ボルダリングを、ここ1年間ぐらいずっとやってまして、ご存知でしょうか、こういうなんか岩みたいなのをこうハッってことで登るやつですね。登っていくやつを、結構毎週そういうジムに行ってやりに行ったりするんですけど、なんか日本にそのサスケっていうテレビ番組があるんですけど、その中で毎回出る選手の一人で紹介されてるのが台湾の英雄リーエンチっていう方が毎回出てらっしゃるんですけど、ちょっとぜひ僕はいつかその方に会いたいなと思っています。ご教授願いたいと思ってます。座右の銘は、人事を尽くして天命を待つという言葉です。紹介したい日本文化はですね、日本酒が僕大好きなんですけど、日本の各地で採れた美味しいお米を使った美味しいお酒がいっぱいあるので、ぜひ皆さんにもご賞味いただけたらと思います。よろしく。琴を演奏している井袋清と言います。マイブームはですね、夜中に散歩をすることです。はい、座右の銘なんですけれども、あ、いいんです、いいんです、笑えばいいんですよ。まあね、あんまり友達がいないので夜中に一人で散歩をするのが趣味なんですけれども、なんだっけ、座右の銘は、
乗りたい風に乗り遅れたやつはアホって言うんだっていう、あ、じゃあ間抜けって言うんだっていう、漫画の中の言葉なんですけど、それが僕の中では印象に残っています。紹介したい日本文化、これはですねちょっと大きな括りになってしまうんですけど、職人技っていうのがですね、僕は日本文化の中でもかなり好きで、建物でも釘を使わずに木だけで組み立てたりとか、こともですね、職人がいろんな職人が集まって一つの楽器を作ったりとか、まあ、日本刀もそうだったり、まあ、日本酒もそうですよね。それぞれ専門の職人が今でも何百年引き継がれてきた伝統の技でですね、今もそのものを作ってるっていうのがぜひ知っていただきたい日本文化だなと思っています。大鼓担当の黒名です。マイブームですが、台湾のなんかマンゴーのかき氷ですか、あ、日本ですごい流行ってるんですね。それまだ食べれてないので、まあ、スイーツがすごく、こんな体して、スイーツが大好きなんですけど、それをすごく食べたいなと、昨日看板をいっぱい見て街で撮影したんですけどね、それが食べたいなと思ってます。座右の銘ですが、じゃあ、スウェゼン食わぬは弟の恥で、これは訳さないでください。はい、訳さなくて大丈夫です。はい、で、紹介したい日本文化は、先ほどありましたけど東京ディズニーランドの方で、東京の方の、ミッキーは和太鼓も打ってるんですね。なので、で僕教えてるのでミッキーの師匠なんですね。なのでぜひ、東京来た時はディズニーキャラクターが和太鼓打ってますので、それを見ていただければいいかなと思ってます。以上です。